肉屋の一日。ある日本の肉屋の日常を、私は田中と言います。小さな肉屋を営んでいます。毎日、早朝から忙しい一日が始まります。朝の仕入れと準備。朝5時、目覚ましが鳴ると、すぐに起き上がります。まだ外は暗いですが、市場に向かう時間です。市場には、新鮮な牛肉、豚肉、鶏肉が並んでいます。私は経験を生かし、良い肉を見極めて仕入れます。店に戻ると、早速準備に取り掛かります。肉を適切な大きさに切り分け、ショーケースに並べます。その間に、妻が掃除をして、店をきれいにしてくれます。午前の販売とお客様との会話。朝9時、店を開けると、常連さんが次々と訪れます。おはようございますと元気に挨拶しながら、お客様の注文を受けます。今日はすき焼き用の牛肉をくださいと言われれば、ちょうどいい厚さにスライスします。肉屋の仕事は、ただ肉を売るだけではありません。お客様との会話も楽しみの一つです。昨日のカツ丼、美味しくできましたよと言われると、こちらも嬉しくなります。昼休みと午後の仕込み、正午になると少し休憩をとります。妻が作ってくれた弁当を食べながら、同業の友人と話すこともあります。午後は、新しく入荷した肉を仕込みます。例えば、手作りのハンバーグやメンチカツを作る日もあります。子供たちが喜ぶ味を考えながら、丁寧に作ります。夕方のピークと閉店。夕方5時を過ぎると、仕事帰りのお客様で店は賑わいます。今日は唐揚げにしようかなと悩むお客様に、この鶏肉がジューシーでおすすめですよと話します。夜7時になり、閉店の準備を始めます。売れ残った肉は整理し、冷蔵庫へ。レジの計算をしながら、今日も無事に終わったことに安堵します。家族と過ごす時間。帰宅すると、妻と子供が出迎えてくれます。お帰りなさい。その言葉を聞くと、一日の疲れが吹き飛びます。夕飯の食卓には、私が選んだ新鮮な肉を使った料理が並びます。家族が、美味しいと笑顔で食べてくれるのが、私にとって最高の幸せです。肉屋の仕事のやりがい。肉屋の仕事は大変ですが、お客様にありがとうと言われると、その疲れも忘れます。美味しい肉を届けることが私の誇りです。明日もまた、新鮮な肉をお客様に届けるため、頑張ります。